いびきは男性がかくイメージが大きかったのですが、もともといびきをかいていなかった女性が急にいびきをかくようになる原因は何でしょうか？実は女性は更年期だけではなくて、妊娠中の体重増加によって気道が狭くなるなどの体の変化が大きく、気づいたらいびきをかきやすい状態へ変化するのが特徴的です。また男性よりもストレスをためやすく、一時的ないびきをかきやすい傾向にあります。ちなみに体格差によって男性の方が女性よりもいびきをかきやすい傾向にあるものの、近年ではいびきをかく女性の割合って増えているんです。